あれ？授業中？ついつい引きすぎて、いけない。もうこんな時間？お疲れ。うつ。またゲームやってる。あんたほんとゲーム好きだよね。うん、もうちょい。まったく、みんな来たらちゃんと練習しなさいよ。わかってるってば。そういや、放送部の子にピキピキの新曲一足先に聴かせてもらったんだけどさ、いやこれがすごいのなんのって、どんどん進化してるんだよね。へえ。フォトンメイデンのこの前のライブも盛況だったって聞くし、私たちも負けてらんないよね。そうね。よしった。キリいいとこまでクリアした。これ、何これ。あ、次の学内ライブのフライヤー作っといたわよ。まだ楽だけど。ごめんなさい、ピアノを弾いてたらつい遅くなってしまって。あ、レイ、ちょうどいいとこに、これ。わ、フライヤーすごく素敵ですね。いいよね、ポップすぎずにかっこいいっていうか、人目も引くし。うん、これなら次のライブも満員狙えるよ。まあこんくらいはね。ムニさんすごいです。べ、別に普通だってば。あのそういえばリンクはどこ行ったの？あら、まだ来てないんですね。どうしたんでしょう。リンクは職員室に。やっほー、遅くなってごめん。あ、来た。ムニちゃん。いや大変だったよ。先生に怒られてたらまた眠くなってきて、それがバレちゃってそれは大変でしたね。まったくリンクは。レイちゃん、マホちゃん、やっとみんなで練習できるよ。ハッピーアラウンド。何よ、いきなり来てはいはい、いいからみんな練習始めるよ。やることいっぱいあるんだから。ありがとうございました。ありがとう。今日は来てくれて本当にありがとう。次のライブも楽しみにしててください。ハッピーアラウンドでした。ありがとう。今日大盛況だったわね。はい、常連のお客さんも心なしか増えてきましたし、うまくいっていると思います。うん、私もそう思う。大きなミスもなかったし、このまま次のライブへ向けて。はい、私何か新しいことやりたい。新しいこと？またふわっとしたことを。リンクさん、新しいことって例えばどんなことでしょう？よくわかんない。何もないんかい。でも、もっとお客さんに盛り上がってもらうには、
なんか今までと変わったことやんなきゃダメかなって。なるほど、確かに。まあサンセットステージ以降完成度は上がってるけど、ちょっとマンネリ感あるのは事実よね。それに早くピキピキみたいになりたい。ピキピキも日々進化してるもんな。このままじゃ背中は遠いままか。よし、じゃあ明日の練習までに各自やりたいことを考えてこよう。はーい。イエ、やりたいこと、わかりました。じゃあみんな考えてきたことを聞かせてもらおうかな。まず私はパフォーマンスとはちょっと違うんだけど、もっと衣装とかステージセットとかを作り込みたいかな。いいですね、素敵です。真帆さんのイメージ聞かせてください。うん、やりたいこといろいろあってさ、後でじっくり話すよ。他のみんなはどうかな。はいはい、私アニソンやりたい。歌ってみたい曲たくさんあるの。アニソンカバーね、いいんじゃない。確かにやったことなかったわよね。うん、いいと思う。無理は？ゲーム実況。え？だからゲーム実況、ムニちゃんのスーパープレイをライブで見せてあげるの。あんたちょっとは真面目に考えなさいよ。何よ、何でもいいから新しいこと考えればいいんでしょ。面白そう。面白くない。まったく。では、あの、私は曲のつなぎをプロムナードにしてみたいと思いまして。プロムナード？はい、ムソルグスキーの展覧会の絵という曲があるんですが、小曲を繰り返して。レイ、あんたって本当。あ、ピキピキと共演したい。そういう話じゃないでしょ、最初に戻ってるし。あとフォトンメイデンとも。はいはい、わかったわかった。こんなもんかな。意見はすごくたくさん出たけど、ていうか出すぎたわね。何をやるかどうやって決めましょう。ねえ、もうこれ全部やっちゃおうよ。え？だってみんなで楽しむのがハピアラだもん。みんながやりたいこと全部やろう。全部か、まあそれもありよね。そうですね、一つに絞らなきゃいけないわけじゃないですよね。全部か。じゃあ次のライブではアニソンと衣装とゲーム実況とプロムナードを。って全然まとまってない。ダメか。全部やるのはいいけど、まずは現実的に次のライブを決めて、それに向けて動くって風にしないと。いつまでもライブができなくなってしまいますね。そっか。そう、というわけで次回はライブの日程を決めよう。まあいずれにせよ新曲は必要かもね。あ、新曲楽しみですね、リンクさん。うん。さて次のライブの日程だけど、あれ、レイは？連絡ないけど。あ、来た。やっほー、レイちゃん。どうしたの、そんな急いで。皆さん、これを見てください。これって？怖
T4 フェスの出場オーディション？ T4 フェス、それってなんだっけ。はあ、まあそう言うと思ったわよ。なんか聞いたことあるような気がしたんだけど。 D4 フェスってのは今注目されている超大型の DJ イベントだよ。もっとも何年かぶりで開催されることになったイベントで、私たち世代には馴染みが薄いんだけどね。そうなんですね。って、あんたも知らなかったの？ごめんなさい、たまたま楽器屋さんでこのフライヤーを見つけて、何かのステージに出られると思ったので、つい。そういう無には知ってるんだな。まあ名前くらいはね。有名 DJ ユニットはもちろん、アーティストやアイドルもステージに立ったって聞くし、クリエイターなら誰でも注目してるビッグイベントじゃない？私も昔から知ってたわよ。へえ、お兄ちゃんすごーい。別にすごくないわよ。大体無二の説明で合ってるね。でもオーディションなんて初めて聞いたけど。何何？え、勝ち残るとメインステージに出場？マジで？メインステージ、ということは他にもいくつかステージがあるんですか？うん、 D4 フェスはサテライトステージが何個かあって、一番小さなステージは客席も何百人かってとこらしいけど。学校の大きいステージと同じくらい？マイナーなユニットだとこっちに出演なんだろうね。でもメインステージは1万人規模らしい。1万人？それは途方もない大きさですね。そんな規模のイベントだったなんて。なんたって伝説と言われる DJ 憧れのステージだからね。そこに立つのは夢のまた夢。ってリンク？出たい、私出たい。マホちゃん、ムニちゃん、レイちゃん、出ようよ。くっ、言うと思った。出たいって言ってもまずオーディションに合格しなきゃ。ものすごい倍率だと思うけど。これを読むといくつも審査があるみたいです。まず書類審査、それからオリジナル曲審査に映像審査、さらに実際に観客の前でパフォーマンスをするオーディエンス審査なんていうのもあるようです。面白そう。へえ、オーディション自体がイベントみたいになってるよね。思ったより面白そうじゃない。ちょっとそれ見せて。どうしました？審査員の一人、超有名ゲームクリエイターだわ。作品見てもらえるチャンスなんてめったにないのに。ねえねえ、マホちゃん、レイはどう思う？オリジナルの曲作りも結構大変そうだけど。1万人のステージというのはプレッシャーですが、でもみんなと一緒に目指してみたいです。レイちゃん、やれやれ。それじゃチャレンジしてみよっか。やったー。マホさん、ありがとうございます。いいのいいの。 D4 フェスは私にとっても憧れだったから。青い空の下、たくさんのお客さんの前で、例えばメインステージは屋外だったんですね。見落としてました。ん？あれ？私なんで知ってたんだろう。なんか見覚えか。うわ、なんだよ、また
たゲームクリエイターでも見つけたの？あのさ、これ応募期限今日までなんだけど。本当だ、どうしよう。オリジナル曲を今からなんてとても。ごめんなさい、私応募期限まで目がいかなくて。短い夢だったわね。いや待って、よく見て、今日までなのは最初の審査用の書類の提出だけだ。つまりオリジナル曲などは後でいいということでしょうか？そういうこと。よかった。あー、びっくりした。なんだ、書類だけなら全然間に合うわね。いや、結構準備するものは多いよ。メンバーとユニットのプロフィールや活動履歴、宣材写真、デモ曲、それとライブ映像、最後のは必須じゃないみたいだけど。いえ、そこそこめんどくさいわね。手分けした方が良さそうね。じゃあ私プロフィールの書類を書きます。じゃあ私は宣材写真を撮ろうかな。撮影の背景を準備するから一人ずつ呼ぶわね。まあスマホのカメラだけど、バッチリ加工すれば。あんた、加工はほどほどにしなさいよ。私はリンクは私と一緒に提出用の曲を選んでよ。データをまとめるからさ。うん、それじゃあ各自急いで作業開始。了解。プロフィール書類書けました。どれどれ。あ、すごい。ユニットのこともメンバー個人のこともわかりやすく丁寧に書いてあってバッチリだね。いえ、ありのままに書いただけですから。こっちも宣材写真できたわよ。あ、みんなかわいい。あれ、加工とかもしてない？写真だからあくまでナチュラルにね。と言ってもそもそも可愛く写ってるから軽く整えたくらいだけど。こっちもレパートリーから曲を選んどいたよ。これを聴けば私たちらしさは伝わるんじゃないかな。ということは準備完了ですね。そういうこと。みんなお疲れ様。ヒヤヒヤしたわね。よかった。それじゃあ早速郵便局へ。あれ？ちょっと待って。どうしたの、リンク？ライブ映像ってなくていいんだっけ？それもいるんだっけ？でも必須ではないって書いてあるわよ。ああ、ちょっと探してみたんだけど、スマホで記録用に撮ったのしかなくて。ほら、これはそうですね、ちょっと微妙ですね。映像も途切れ途切れですし。確かにこれなら出さない方がマシね。まあいいんじゃない、他の資料は十分できてるし。でもね、私ライブの時が一番楽しいっていうか、みんなもライブの時が一番可愛くてキラキラしてるし、なんていうか私たちのハッピーアラウンドって感じが一番するのがライブだと思うの。だから審査する人にもそれを見てもらいたいなって。それはそうだけど、どうしましょう。リンクの言うことももっともだ。まだ時間はあるし、みんなダメ元で映像がないか探してみよう。うん。スマホ漁ってみたけどダメね。さっきのとどっこいどっこいだわ。ごめん。
めんなさい。私も練習用に少し撮影したのしかありませんでした。やっぱりダメか。リンクは？私も。リンク。それでもリンクさんの言うようにないよりはあった方がいいのではないでしょうか。そうだな、難しいところだけど。なんかいい方法ないかな。ねえ君たち。え？